皆さんこんにちは、ハピバイチャンネルです。イエイ。今日は日本スクイーズセンターに来たので、ももと2人で好きなものを1個ずつ選んでいきます。それではレッツゴー。すごい匂いじゃない？でね、今日見て見て、これツイッターで載ってたやつ。世界に少ししかないから。おすすめはこれです。黄色だし、いい匂いするし、最高と。あれチカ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 。魔女魔女魔女。こんな感じで買ったので家に帰って紹介したいと思います。バイバイ。はい、こんな感じで購入してきました。では紹介していきましょう。では最後から紹介していきます。はい、最後はこの、はい、最後はこのキーブルさんの、うん、なんだろう、これはなんかね、猫ちゃんかな、うんうん、猫ちゃんのスクイーズになります。なんか下がドーナツみたいになってて、チョコスプレーがかかってソースもあります。これは何なんだ。で、なんかね、見て見えるかな、横にね、小さな手があるの、わかるかな。少しポコってしてるんですけど、もう黄色がね、可愛すぎて、しかもこう、この顔も可愛くて、触り心地も好きだったので、ここにしました。あー、やばい。これはね、さすがキーブルさんだよ。そう、キーブルさんってすごい柔らかいんだよね。そう、もう低反発ですっごい空気が抜けて、ふわふわ、もちもちふわふわです。すごい、このチョコスプレーのイラストが可愛い。うん、可愛い。こんな感じ。横の縞模様みたいなのが可愛い。このクリームが溶けた感じのものが、うん、あと頭にね。そう、すごい。いいですか、触っても。一回ね。はい、一回。わあ、すごい、ふわふわ。しかも超低反発じゃない。そう、超低反発なの。匂いは、あ、匂いも少し甘い。いい匂いする。いい匂い。もうね、これは両手でこう思いっきりギュッと触れていい感じなので、もうこれを、これが大好きなのでこれにしました。へえ、選んだんですね。 そしてママがこちらです。これ、あのシリアルナンバーがさ、うん、入ってるんだよね。そうで、これはスクセンと、あと今あるところはカチカチショップさん、はい、で置いてあるそうです。50個スクイーズセンターに置いてあって、他のカチカチショップのところにもう50個置いてあって、日本にはその100個しかないそうです。そう、だからすっごい貴重品。はい、皆さんもね、ぜひ見かけたらここにしてみてください。ね、いいよね。そこの2店舗しか売ってないので。ないそうです。そういうのさ、ね、大人って弱いんだよ。弱い。限定とかさ、数量限定、ママすごい弱い。弱いよね、いつも。そう、主婦になるとやっぱそうなっちゃうのかな。なると思うよ。なると思うかい。思うよ。可愛くない、この猫の顔。可愛い。シリアルナンバー見たい？見たい。あー、あった。あーって、ちょっと待って。その前に、ですね、ちょっと待ってね。何？その前に、このシリアルナンバーを見る前に、2人で何の番号か当てに切ります。マジっすか？マジです。50までだよね。50までですね。1からね。はい。ママは、何番？6月生まれだから6。じゃあ最後は1月生まれだから、でも1だと多分ないと思うから、うん、じゃあ1をもう1個足して11にします。11。よし。だってさ、自分だけしかないんだよ。ああ、自分だけのシリアルナンバー。そう、世界にたった一つ。多分この裏にあるっぽくない？あるっぽい。あるっぽいよね。あるっぽい。いくよ。うん、せーの、どうぞ。はい、47。
ある中の47なんだ。なんも思っちゃった。すごーい。500個中の47個です。はい。500個しかないんだよ。正解ならず。でもいいじゃん、すごい自分だけのオリジナルのさシリアルナンバーで。47番でしたか。ほらもうこの形。うわあ。あ、この曲がり角好き。うん、トゥルトゥル。そう、トゥルトゥル。うわあ、チョコソースがすっごいもう。匂いが。ああ。いい匂いがする。やばいよみんな、やばいよ、絶対やばい、やばいよ、やばいよ、すっごい匂いする、やばい、見て後ろの尻尾こんなサクサあるよ、うん、うわー柔らかそう、触ってみたくなる、見てるだけで触りたくなるんだけど、すごいでしょ、まだよ、すごい、触ってみていいですか、どうぞどうぞどうぞ、うわー、じゃあ触ってみます、ね、すごい、あ、匂いもいい、あ、低反発でもちもちですね、はい、こちらですね、すごいです、髪の毛見たくなってるチョコレートの部分がいちごなのかチョコレートの色なのか、んになってる、いちごソースなのかチョコレートソースなのかで色が変わってるみたいですね、はい、そしてこの尻尾の部分とこの手の、うん、手の持ってる部分にチョコレートがついております、はい、かわいい、すごい焼き色もついてて、うわ耳かわいい、すごいかわいい、本当に切ったらこのままの顔が出るんじゃないかなって感じ、見たくないね、すごいふわふわ、しっとりもちもちって感じ、両方ともそうだね、しっとりもちもち、複製の商品はほとんどもうほんとふわふわもちもちなのが多いから、多い多い、めちゃくちゃいいよね、いいいい、皆さんもぜひ予約をして行ってみてください、はい、すっごく楽しかったです、すごいおすすめです、そしてなんとママね、なんか可愛いのがあったから選んできました、うん、はい、これはニーロンド、じゃあ、お、あのみんなで5チャンネルでコラボした動画でもさゆちゃんがすごいご利用ししてたこの、そう、黄色いやつ、はい、黄色いがすごい気に入ってたようなので選んできました、おお、すごい、各自ね、すごいいい匂いがするんだよね、じゃあ開けてみよう、開けてみよう、欲しかったでしょ、欲しかった、欲しかったでしょ、ママも欲しかった、超いい匂いするんだけど、本当に香水だ、すごい、めっちゃいい匂いする、やっぱほら見て見て見て、すごいね、すごい、いくよ、しかもね、触り心地が最高に柔らかいの、手にもいい匂いするね、これ、やばっ、すっごい可愛いね、で、ボールチェーンがつけるところがあるんだけど、つけられるがあるから、ちょっともったいなくてつけられないよ、つけられない、なにこれ、これ触り心地もすっごいいい、匂いがすごすぎる、すごいよ、この匂い、大人の匂い、あー、なんか爽やかな、うん、はあ、すっごいいい匂い、これ本当の香水だよね、あ、すっごい優しい匂いがする、そう、優しい、じゃあ次水色、すごい、なんでこりゃ、なんでこりゃ、いきます、あ、空気がこれ抜ける、こっちと触り心地違う、怖い、こっちはもう低反発で空気が抜けてもちもちなんですけど、うん、こっちはね低反発なんだけど、まあ、こっちよりはちょっとふわふわな感じです、すごいでしょ、それでこれが原宿が眼底だ、眼底、これが原宿アイスマリン、はい、でこれがこれはピンクピオニーだね、うん、こっちの白いのがクリアアロマティック、めっちゃいいんじゃない、でこの黄色いのがロマンティックイエローって書いてあります、でね、このパッケージの部分に名前と匂いの説明も書いてあるから、見本が置いてあるので、それをでクンクン嗅ぎながら自分好きな匂いを選ぶのもいいんじゃないかなと思います、うん、触り心地も全部すごいペタペタとした低反発なので、うん、すごい触り心地も最高だし、匂いもいいよね、めっちゃ最高で、こんな感じの東京ラグジュアリーも選んできました、はい、はい、今日はこんな感じで、スクセンで購入してみました。皆さんもよかったら予約してスクセンに行ってみてください。予約を忘れないようにしてください。はい、それじゃあ行くよ。それでは、バイ。
チャンネル登録よろしくお願いします。 TikTok とインスタと Twitter もやってるので、ぜひよかったらそちらの方もチェックしてみてください。なんと、そしてなんと最後 TikTok デビューしました。イエーイ。そうね、知ってる方も見たことある方もいると思うんですけど、やっとさやちゃんが一人で TikTok を撮るようになりました。はい、なのでそちらもぜひ見てください。チェックしてみてください。よろしくお願いします。そしてこっちの動画を見てね。また見てね。バイバーイ。バイバーイ。